前回の動画の最後の方でね、少し喋ってたんですけど、今週のクーポン対象商品っていうのが結構ね、熱いものが多かったので、その中でね、おすすめ商品ピックアップして、ちょっとまとめてみますみたいなことを言ってたんですけど、今回はね、その動画になります。毎週コストコって週替わりで、クーポン対象商品がどんどん切り替わっていくんですけど、タイミング的には、メルマガ登録しておけば、木曜日配信のメルマガにその情報が載ってまして、中にはね、メルマガに載ってない商品で安くなってるものとかっていうのもね、結構ありますので、今回はメルマガの中で個人的におすすめだなっていうものをいくつかピックアップしたものと、パトロールしてみて安くなってましたっていうものをちょっとね、まとめて紹介しようと思います。このチャンネルではコストコのおすすめ商品や新商品のレビュー動画だったり、今回みたいにね、お得な情報みたいな感じで、まとめて動画で発信してますので、チャンネル登録まだの方はぜひぜひ登録お願いします。まずは10月21日金曜日から10月23日日曜日までの3日間限定で出てたクーポンの対象商品をね、チェックしていきましょう。5つね、ちょっとピックアップしてみましたが、こんな感じです。さつまいも 1.5 キロですね。この間買ってたやつなんですけど、これ品種がね、紅はるかに変わってました。で、通常価格よりも100円オフになってます。で、こちらアイリスフーズの富士山の強炭酸水ですね。170円オフで1本あたりね、これが26円ぐらいになるんですね、値引き後の価格が。味も美味しいし、炭酸もめちゃくちゃ強くてね、すごいお気に入りの商品なんですけど、ここまで価格が下がったことは今までなかったんですよね。多分ね、地球で一番安かったと思います、クーポン値引き後の価格。で、日曜日の朝10時前ぐらいの入店でこの炭酸水買うためだけに行ったんですけど、もうね、10時15分あたりにはね、売り場からなくなってました。なんとかね、2ケース買えて、よかったんですけど、もしかしたらお昼とかその後に在庫分が補充されたのかもしれないんですけど、結構ね、この炭酸水目当てに行った方っていうのは多かったんじゃないかなと思います。で、あとこちらのブルーモンキーのトロピカルジュースですね。これ1ケース500円オフでかなり値引き幅が大きかったんでね、確保しておきました。マンゴー、パッションフルーツ、ガバ、スイカの4つのフレーバーの炭酸ジュースなんですけど、これ、ね、すごい美味しくて、夏の期間に2回ぐらい買ったんですけど、クーポンで500円オフって結構な値引き幅だったんでね、夏終わったんですけど確保しておきました。で、あとジュース関係でいうと 100% オレンジジュースですね。これも300円オフで、このジュースは果肉がなんか粒々が入ってるタイプということで、結構美味しいらしいんですけど、まあ、今回買ってないんですけどね、安くなってます。で、あと日用品関係でいうと、スコットのストロングタイプのペーパータオルですね。これがまあ今回一番美味しかった商品といいますか、2パッケージレジの方に持っていくとクーポンで1個分タダにしますよっていう、もうほんとぶっ壊れクーポンみたいなのがたまにあるんですけど、この商品がまさにそれでしたね。スコットのペーパータオルって言ったら、この青のショップタオルが一番定番有名だと思うんですけど、最近ね、このスコットのストロングタイプっていう白で、結構こう質感いいやつっていうのが出てまして、ペーパータオル変えた方はかなりいいラッキーだったんじゃないかなと思います。基本的にコストコのクーポン商品って1週間単位で切り替わっていくんですけど、この項目で取り上げた3日間限定みたいな短いスパンで、売ってるものっていうのもありますんで、特に週末限定で出てるやつっていうのが人気商品のものが多いです。特に朝一行かれた方は、やっぱこの強炭酸水のクーポンっていうのを目当てに行かれた方は多かったんじゃないかなと。ほとんどの人がこうカートに入れてた印象ですね。基本的にクーポン対象商品っていうのは売り切れっていうのがない状態で常に在庫がストックされていく感じなんですけど、あまりにも買う人が多いと当日分の在庫っていうのがもう早い段階で売り切れちゃったりとか、ストックが間に合わずに売り場にいたけどもう空のパレットがボンって置いてあるだけみたいな感じで、補充されるのを待たないといけないとか、そういったこともありますんで、今回特に数量制限とかもなかったんで、あのあとこの炭酸水が在庫補充されたのかっていうのはちょっと分かんないんですけど、こういったお目当ての商品を確実にゲットするなら閉店間際とかじゃなくて朝早いうちに行くのが確実です。続いて10月21日から27日までの1週間期間がある商品はこんな感じになっております。
まず5つピックアップしてるんですけど、ミニカマンベールチーズですね。こちら200円オフということで、パッケージが過去にあった分とちょっとリニューアルしてるんですけど、中身はね変わらないと思います。これは買おうかなと思います。で、あとはお菓子の定番ですね、ローカーのミニズアソート、こちらも280円オフということで出ております。で、あとよく買ってる利用家のスンドゥブチゲですね、こちら300円オフで、これもねストックがもうなくなったんで冬用に、ね、買っておきたいなと思います。あと鮮魚コーナーの塩サバのフィレですね。だいたいこの商品は1パッケージあたり1.3 キロぐらい入ってるんですね。ひたすら塩サバのフィレ、冷凍状態のものが入ってるんですけど、グラムあたりね20円ぐらい安くなってます。通常の価格で買う時よりも1パッケージあたり200円300円ぐらい安く買えるっていう風な感じになってます。これもね、確保しとこうかなと。はい、であと缶詰瓶詰コーナーでマルハニチロの鮭フレークですね、260円オフになってて、結構ストックできるんでこれも買ってみようかな今週。で残り5つの商品がこんな感じで、マルハニチロのサバ味噌煮缶ですね。この間水煮缶買ったばっかりなんですけど、この味噌煮もね美味しいんでこれも買っとくかな。で、あとスープ系の商品で光味噌の春雨スープと味噌汁ですね、アソートのパックが安くなってます。それぞれ300円オフと240円オフということで、こういうねアソート系の1回買ってストックしておくタイプの食品っていうのはクーポンの時に押さえておきたいやつなんですよね。豚汁買わんときゃよかったかな。この間豚汁買ったばっかなんでね、ちょっと今回は見送るかもしれないですけど、スープ系の商品でねストックしておきたいなっていう方は、まあ、どっちか買っておけばね、まあ、かなりいいかなと思います。で、あと調味料コーナーのアボカドオイルですね、こちらも値引き幅がかなり大きくて450円オフになってます。なんか興味ある方はねこのタイミング逃さずに押さえておくといいと思います。あとベーカリーのクロワッサンプレッツェルですね、150円オフで出ております。これもね買ったことないんでね、このタイミングでちょっと押さえたいんですけど、といった感じで27日まで木曜終わりなんですけど、なかなかいい商品がね、揃ってるなという印象です。最後に10月24日月曜から30日終わりの期間のねクーポン商品を紹介します。でね、結構これもいいです。まずね、生アトランティックサーモンフィレですね、これが結構がっつり値段下がってて、グラムあたりね100円ぐらい普段より安くなってますね。ちょっとこういった量り売りタイプの商品の価格って把握しづらいんですけど、通常よりも1000円から1500円ぐらいのざっくりとした幅なんですけど、それぐらい安く買えてるっていうようなイメージですね。ほんとここ 1,2 年でサーモン価格バリッバリに上がってまして、300円台で出てることってほとんどないんですよね。サーモン買う回数がめっきり減ってしまいまして、買うならこの期間すごいチャンスだと思います。続いて定番のペリエですね、ケース買いにはなるんですけど、これも280円オフになってます。っていうか元の価格1988円ってめちゃくちゃ上がってますよね。なんか300円ぐらい上がってる気がするんですけど、炭酸水はアイリスオーヤマのやつをね、買ってそれで回してるんでペリエとか買わないんですけど、やっぱ好みとかあると思うんですよね。ペリエがいいっていう方はこの期間がチャンスかなと思います。で、あとスパイスコーナーの商品でジョニーズのシーズニングソルトっていうものが300円オフになってます。でこういったねスパイス系のものってもう業務用サイズなんで、一般家庭でねこれ手出そうとすると下手すりゃ一生分ぐらいのね、量になってしまうので、普通に一般家庭で消費するっていう場合は基本的にはおすすめしないんですけど、なんかねこうシェアできる環境があればすごくいいなと思います。で、あと洗剤系の商品でねちょっとピックアップしておきますと、ハミングの消臭実感ですね、柔軟剤ですね、これが150円オフのクーポン出ております。で、福岡の下山倉庫店は11月3日まで一応この価格で出るみたいで、メルマガの方ではちょっとね期間が
違ってますので、そういった商品もあります。であと同じ洗濯洗剤でいうとアタックゼロのドラム式ですね、 2580g のものが350円オフ1098円で、ね、一応出てます。これもね11月3日までということで、もしかしたら店舗によって価格とか変わるのかもしれないんですけど、これもねメルマガでは2078円から350円オフだったんですが、まあ、店頭行くと1448円からの350円オフっていう風な形になってて、まあ、安く買える分はね全然困らなくていいんですけど、こんな感じで実際に店頭に行くともっと安くなってるみたいなことも大いにありますので、そういったところは実際に店舗に行ってね買い物するっていうところのメリットかなと思いますので、ちょっとこの洗剤に関しては価格が他の店舗とは違うかもしれないんで、なんか情報ありましたらコメントで教えてください。ということで今週クーポン対象商品になっているものでおすすめ商品というのはね、20個ピックアップしてみました。個人的におすすめだなと思うものだけ抜粋してますけど、もっとねいろんな商品メルマガの方をチェックしておくと確実かなと思いますので、まだ登録してないよっていう方いらっしゃいましたら概要欄にねあのメルマガの登録フォームのリンク置いてますので登録しておくことをお勧めします。そこで毎年年会費が4000何百円とかエグゼクティブだと1万円近くかかってくるんですけど、クーポンの商品をね毎回の購入品の中に織り混ぜていくことで結構ね回収できたりしますので、何も意識しないで買い物するよりかは安くなってて自分の興味があるものとか必要なものとかをうまいことこう買っていくと実質無料でね、利用できるみたいな感じになりますので、僕は買い物するときは積極的に、ね、安くなってるものを買うっていう風な感じでやっております。今回ピックアップしたものってのはかなり偏りがありますので、まあ、参考までにという感じでよろしくお願いします。今回素材を用意する時間がなくてですね、情報をテキストでまとめるのが精一杯だったんで、次回以降はですねちょっと素材もちょっと準備して見やすくできたらなと思っております。という感じで今回はね簡単な動画だったんですけど以上でございます。このチャンネルではコストコで買ったものおすすめ商品の情報をねいろいろ動画で紹介してますので、チャンネル登録まだの方はぜひ登録していってください。チャンネル登録していただけると動画作りのねモチベーション上がりますので、ぜひぜひお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。